本日のよろぴこ。やるなら今、足に向かって、プレイボール。よろぴこ。大元ちょっと調整で放らしてくれってバッティングピッチャーやってもらったんですけど、全く出なかったです、ゲージから。あれ何キロぐらいですか、本気だと。本当にピュって軽く投げるんですけど、全然もうすごいよな、キレとスピードが、飛び放したけどな、投げ高いですね、うん、日本人はえらい球投げてたもん、うん、そうしてたら仲いいんやな、はい、年齢が若いから、はい、俺たち行ったよ、俺二十歳やん、みんな30前後、中は、はい、その辺行ったら、ね、年寄りばっかしになると、はいはい、何かしら仲悪いんよ。西武のベテランの方がすごく仲良かったんですよ、はい、辻さんと石毛さんと浦野さんが、すごいこの3人が仲良かったんですよ。なるほどなるほど、はい、で辻さんと石毛さんは常にもうキャッチボール、キャンプ行ってればキャッチボールの、はい、2人で珍しいね、相手って言いますか、うん、コンビでやってたんで、なんかそういう派閥っていうのがなかったんですよ、ね、はいはい、正直。じゃあやりやすいですね、はい、でも厳しかったですよ、あ、そうでしょうね、厳しいですけど強いチームだったもん、すごい。あれ、山崎さんはロッテから山崎さん行ったのはいつだろう。山崎さんロッテ、僕はやってないんで、その前か、前でしょうね、太田さんもやってないですし、うん、はいはい、まだたくさん田口さんとかいた頃だと思うんですけど、たくさんね、はい、たくさんも面白い人よ、ほんま太田たくさんって。わかりますよ、豪華人もいたね、見たら。あの人も日設やもんね、もともと。ただ年齢見たらやっぱ良かったんやね、うん、そうですね、すごいね、はい、嫌な思いしたことない。嫌な思いはないですね、別に、はい、ない、はい、まあそう感じてなかったのかですけど、別に目標として選手って誰かっていらっしゃいましたか。やっぱりもうあのチーム内にやっぱり球界をっていうかパ・リーグを代表する、まあ球界を代表する選手がたくさんいたじゃないですか、うん、そうだな、いましたよね、はい、なんでもうまずその方を目標に、だって全員がオールスターメンバーみたいなもんやし、そうですよね、うん、もうファン投票って言ったら6人7人もそうですよね、はい、分かる、投票で言ってた時代になって、また野球は上手だったやん、うん、やっぱ広岡さんに教わったってこともあるし、うん、ね、はい、やっぱ野球のやり方やっぱし、はい、抜け目なかったよね、はい、うん、本当にバランス取ったよね、はい、長打も、まあ秋山さんはそうですけど長打もですけども足も速い、守備もそうですね、そういう方が、石毛さんもそうですね、平野健さんはね、はい、ちょこちょこ鈴木さん、はい、鈴木さんも走るし、そうだよな、はい、もう守備も上手でしたよね、3秒揃ってる選手が、うん、あ、ゴールデングラブ取ったことある？ないです、ね、そうだね。ベストナインは取られてますよ、ちゃん。俺も取ってる、別に。知ってますよ。ゴールデングラブ欲しかったですけどね。欲しかった。欲しいですよ。1個は欲しいですよ。うん、でもあれ、投票なんですもんね。根回ししとけよかったかな、新聞記者。多分、イメージ的に悪いんですよね。新聞記者にこう、お歳暮とかさ、中元をずっと。そうですね。だから結構、エラーの数は、まあ数字的にですよ。うん、少ないけど、僕よりエラーしてる人がゴールデングラブ取ったりするじゃないですか。いや、そういうのはやっぱりイメージなのかなって、自分の。こんな場合イメージじゃないから、その前だ。そうですよね。うん、それはわかりますね。エラー多いし。そんなことなかったんじゃないですか。いやいやいや、もう、ただ市民球場で、やっぱ恐怖の市民球場だったからね、内野は。守ったことある市民球場で。ありますあります、ヤクルト行って。恐怖やろ、はい、マジで。硬いし、ね。そうやろ、これまた暴れしたら取れへんやろと思うな。まあ、僕はあんまり守備はね、上手じゃなかったんで、そこまで、あんまり関係はなかったです、うん、あの、スライディングするのが嫌でした、もうここ。あー、なるほど。ビフテキビフテキ、はい、なるんで。ビフテキできるよな。いちご、いちごできるよな。硬いんで最初。いちごできるよな。下手なやつは。下手なんで。いちごでき、痛いよな、あれ。あれがもう本当に嫌で。あれがまた皮、スカがこう出てきて、またスライディングベロンって向けてくる。3連戦の、もう初戦にやっちゃうと、もう、あと2試合憂鬱なんですよ。なるほどね。そうそう。どんな熱いスラッパー入ってもダメなんよな。もう下がそんな硬かったんですね。そうなんですよ。だから、セリーグに移籍した時にそれ知らないじゃないですか、うん、はいはいはい、ね、知らないですね。なんでもうだからその広島市民球場の時だけはこう膝にもサポーターする。なんでみんなサポーターしてるのヤクルトの選手してんのかなと思ったんですよ、はい、それ用なんですよ。なるほど。なんか膝が痛いのかなと思ったんですよ。違うんですよ。あ、スライディングする時に向けないようなるほどしてるんです。下手じゃの、はい、俺は全然平気だからね、はい、若い時はなった、うん、若い時はなったけど、やっぱそれが
盗塁をずっとするようになってから全然こう、はい、ビフテキができなかったね、はい、ビフテキっていう、そうなんですよ、はい、いいよね、ビフテキって、はい、きれいに肉がビューってスカーだけ向けるよね、それが痛いんですよ、またでしょうね、ヒリヒリして風呂なんか入れないですか、何塗った、赤チンです、昔はですね、幼賃化がちやる、王だよ、ね、あれ、キップパイロールがいいよ、薬があったのと、キップパイロール、はい、あれを塗ってやると、全然こう痛みが取れる、薬の時間です、今日大丈夫ですか、薬、大丈夫ですか、まあ、そういうんだったら大丈夫です、軟膏ですから、軟膏ですからね、はい、大切なんですね、はい、あの宮崎言って、軟膏ですから、知らん、宮崎で何個って時代やな、宮崎分からないですよ、うん、宮崎行ったろうと思う、あ、宮崎ですか、うん、宮崎県の宮崎、はい、行きます、何個って知らない、あ、場所ですか、うん、ゲームこう木の棒を3本持ってこうやって隠すやつ、2とか3とか当てるやつ、あ、知らないです、高知で言った橋県、知らない、まあ話はやめよう、はい、急に思い出すんですよ、それでそこから、まあ、ヤクルトに行かれるわけじゃないですか、はい、いや、なんで西武出た、いろいろありました、いやそこがそこがいやいやいや、いや、まあ、自分の不在で、まあ、成績が残んなかったのもあると思うんですね、他、うんうん、に理由あったの、いや、なんで知ってるんですか、いや、たぶん俺も出された方だからよくわかるんですよ、まあ、そうですね、まあ、そのまあ、起用方法だったりとか、いろいろ、あの監督と、うん、まあ、当時、井原さん、井原監督ですね、はい、はい、今度、井原さんに出てもらおうと思ってんだけど、大人の電話してさ、井原さんにお願い、おい、よし、俺って、お願いしますよって、家まで来てくれって、向こうの方へ、ひばりが丘か、あっちの方やな、だから、いいですよ、行きますよって、井原さん行くんですか、いや、今度連絡取って出てくれるとは言ったから、あ、そうです、それで、井原さんに監督に、いやいや、あの、うん、まあそれで、いろいろ起用方法がですね、はっきり言えよはっきりと、いや、知らない、人ごとには強いですから、そうですか昔のトレードってなんか原因があるんやから、うんうんうん、今のトレードと違って、そうですね、はい、必ず、はい、人間的な欠陥があるか、ね、態度に欠陥があるか、文句を言ったか、文句も言いましたねそうやろ、うん、監督、井原監督に、そうですね、まあ、井原監督もにも言いましたけど、うん、まあ、あの開幕してですね、監督になられて、うん、で開幕、まあ、スタメンだったんですね、うん、ほんで当時カブレラっていてホームランバッターがいて、分かりますので、いまして、これね、はい、開幕はカブレは DH もここは、うん、で開幕でヒットを 2、3本打ったんですね、そうですね、そっからですよね、ちょっとこう関係がぎくしゃくしてきた、いいね、そういうの好きよ今日聞いてやる全部だから、そのあれだねケン、大丈夫、今日全部聞いてやるから、まあ、ご視聴ありがとうございました、チャンネル登録といいねのコメントをよろしくお願いします。それではゲームセット、次回よろしく。